はい、今日は安全パーツを使ってリュックストラップを作ります。安全パーツイコールこれはですね、非常に簡単にできます。全く樫目で止めることなく、紐で止めることなく、ワンタッチで止まるというのが特徴です。はい、できました。これの特徴は約5キロの力がかかるとここでパッと外れます。したがってネックストラップつけた時に引っかかってもスッとこう外れる、こういう安全機能がついたネックストラップパーツです。皆さんも一度試してください。簡単にできます。以上です。